それではただいまよりフォンビーレフェルト卿ボルフラムとユーリ陛下の決闘の儀を執り行います。使用する武器はこの決闘を受けられたユーリ陛下に決定権があるものとします。陛下、ボルフ、二人とも頑張って。お前が僕に打ち据えられて泣きながら許しを請う姿を想像してみた。そう考えると待ち時間も楽しいものだな。陛下、一晩中考えましたが良い案がありませんでした。申し訳ありません。陛下。なんだこの地面の模様は。なんで服を脱ぐ。陛下、ギャン。なんと。何を言ってる。お前も脱げ。なぜ僕が服を脱がなきゃならないんだ。相撲は裸がユニフォームだからな。相撲とは男と男が回し一丁でぶつかり合う超重量級格闘技だ。その土俵から一歩でも出るか足の裏以外が地についた方が負けとなる。陛下らしい。回し土俵、由緒正しいスポーツだ。ふざけるな。そんな恥ずかしい格好で僕が戦えると思っているのか。しょうがねえな。じゃ服着たままでいいや。元気悪い。相撲にスタートの合図はない。お互いの気合があった時が勝負開始の時だ。陛下、ご立派な戦いぶりでございました。双方ともに一滴の血も流さない慈悲深きこの決闘は美談中の美談として語り継がれるでしょう。通より笑い話として語り草になりそうだけどね。でも勝ちは勝ちだからな。待て。陛下、これを。え？おお。お前はこの国の王になるつもりなんだろう。だったらこの国のやり方で勝負をしろ。嘘。恐怖で顔が引きつってるぞ。今度はと、このままでは。まだです。いいか、体の正面で受けろ。かぶって押さえてでも愛に落とせ。こいつだけは絶対にするな。なんだと、何を言ってる。もし俺が監督だったらお前は絶対ファーム落ちだな。投げてくるタイミングが最初からずっと同じだぜ。ふざけた構えを。ああ、俺的にはもうクタクタで勘弁してくれって感じなんだけど、もしお前さんさえよかったら今日のところは引き分けってことで。僕は負けたわけじゃない。だから引き分けでいいって。引き分けもなしだ。ボルフラム、陛下はまだ魔術について学ばれていないのです。負けたからといって得意の術を、なぜ邪魔をするのです。真偽を確かめる良い機会だ。しかし陛下はまだ要素との盟約も。魔力は魂の資質だ。あれが真の魔王だというのなら、名役だの知識だのがなくてもあらゆる要素が従いたがるはずだろう。炎に属する全ての粒子、創始をほぐった魔族に従え。陛下、避けて。うまく避けたわ。でも今度はどうかな。こんなの殺される。あああ何。
これがお前たちの勝負なのか。関係のない女の子を巻き添えにする、これが。己の敗北を受け入れず、規則を無視した暴走行為、果ては罪もない少女を巻き込み、それでも貪欲に勝利を欲する、それが真の決闘だというのか。一輪の可憐な花を虫けらのように踏みにじる非道の輩。おい、血を流すことは本意ではないが、やむを得ぬ。お主を斬る。成敗。ウォルフラムとやら、以後よくよく改心にいたせ。お上にも情けはある。陛下、そうか、3日も眠ってたのか。本当に心配いたしました。あ、そうだ、あの女の子は。召使いのドリアでございますか。命に別状はございません。数日で仕事にも復帰できるかと。そう、よかった。グエンダルが障壁で覆っていたのです。グエンダルが？